じゃあ2006年の2007年のファイナリストの表彰式を行います。まず年間第2位デビッド。すみません。ありがとう。先にインタビューしようか。はい。短く、じゃあ最後まで、はい。高橋さんと競いましたけど、最後残念です。残念ですね。でも高橋さん素晴らしいプレー、すごいテニスマインドとかプレーも素晴らしいですね。だからおめでとう。じゃあ来年に向けた抱負です。来年、もう一遍にできると分かりませんでも、来年の夏は2になりたい。いやいや、もう優勝狙いますよ。すみません。じゃあおめでとうございます。じゃあ年間チャンピオンの高橋さん。おめでとうございます。ありがとうございます。チャンピオントロフィー。じゃあ短くチャンピオンスピーチ。まずいろいろな機会を作っていただいたデビッドさんと鳥金さんに感謝させていただきたいと思います。ありがとうございます。また来年までもっとレベルアップして、来るもの来るものを叩き潰してチャンピオンに輝きたいと思います。どうもありがとうございました。